で万歳三唱をしておしまいにしたいと思います。お父様方、本部席の方をご覧ください。ただの下をした子供を落とさないように頑張りましょうね。お父さんの片扱いから出発しますよ。頑張れ頑張れ。来てくれましたね。最高ですからね。最高ですね。今は種子島の方で主婦として頑張っていらっしゃいますが、半年フランスがあったにもかかわらず、とてもキビキビとした動きです。もしかしたら種子島でもこの体操を練習してるのかもしれないですね。佐藤先生も一生懸命走りました。次はバラ組の伊藤先生が走ります。バラ組さん、伊藤先生応援してあげてくださいね。いいですか？位置についてよーいよーい頑張れ頑張れ。踊る体勢を少し変えてみました。いつもはクラスごとに丸になってするのですが、学園戦国でしたので応援のように体勢のフォーメーションを少し工夫してみました。
ね、今からちょうど30年前に流行ったシガン5の楽園天国、お母様方も思い出しながら楽しく踊ることができたのではないでしょうか。それでは2人で仲良く手をつないで会場です。手拍子お願いいたします。年中組親子によります学園天国を終わります。次はプログラム11番。今からルールゲームの31年目で始めます。それでは皆さんお願いします。のど自慢の企業おかげで全国にスワンを持つ立石理恵。あそこで意地悪をしようと待ち構えています。さあ、園長先生を行かせないようにみんなで貯金で囲っています。
誰を勝たせたいのでしょう。その間に三山先生が取ってしまいました。それを妨害に行ったのは伊藤先生が妨害に行きましたよ。バスのおじさんも棒を揺らしています。やはり新米の先生は遠慮があるのでしょうか。なかなか取れません。でも遠藤先生には負けじと頑張りました。さあどっかが早いでしょうか。新米の遠慮があるのでしょうか。それとも帰る時には遠慮なしでしょうか。さあどちらも頑張れ頑張れよ。仲良く言葉が始まる。応援するところに帰りましたよ。とっても元気よく楽しく踊れましたね。次からも頑張りましょう。始まりますよ。すみれ組はピカチュウみこし、みんなでピカチュウを作っていくにつれて、ピカチュウへの思いも膨らみ、最近大きなピカチュウができてしまいました。すみれ組の31人の子供たちと共に立派に
りは桜に対メリルの子供のたちと桜にしてこの後お父さん方の生徒さんです。子供チームの最善の数は少し低いですが、大人チームのは高くなっています。そして木の先生たちが割れにくいように強く伸びてつけてありますので、お父さん方はぜひ子供たちが伸びたところはよーい頑張れ頑張れギリギリ頑張れアラン頑張れ頑張れさあ、ゆり組森山先生頑張れからいっぱいまとめて投げてみてください。ゆり組さん割れました。割れたとパワーのりますゆり組さんです。では今度は手が勝ちますよ。プレープレーゆり組位置についてよーいので、とりあえずお手玉が片付いては座りましょう。さあ、どちらが早いかな。座れるのはどちらが早いでしょう。お手玉が片付いたらいいですよ。おっと、この勝負早く座ったのはゆり組さんだなーい。バイバイマスのところもありますよ。すみません、トラック内に子供ちゃんが出ています。危ないですので、お母様方の方でしっかり子供ちゃんの管理をお願いいたします。お父さんたちの水割りの迫力にびっくりしました。まさかここまで勢いよくくぐられるとは思ってもいませんでした。この3つが狙いだったんです。3つが窓だったんですけども。頑張れ頑張れ頑張れ。愛を重ねるごとに容量が分かってきたみたいです。お父様振り回されてることでさあ頑張れ頑張れ。門のところが回りにくいようですね。ゆり組さんは間もなくアンカーですよ。間もなくゆり組さんがアンカーになります。帽子はかぶってください。帽子はかぶってくださいね。ゆり組さんが1位でした。さあ、桜組さんと梅原さんどちらでしょうね。帽子をかぶりますよ。桜組さん、梅原さんが最後です。さあ、頑張れ頑張れ。くぐって、そして上まで回ったり、ボタンに入ってきたり、さあ、どちらが早いか。2位、桜組さん。
しょう。大きな声でお返事をして前の方へ出ましょう。富士組森藤隆さん、小本くるみさん、すみれ組雨田淳二さん、浜脇由紀さん、バラ組松川文也さん、工藤結菜さん。さあ、今度はゆり組さんですよ。ゆり組さん。続きまして、保護者を代表しまして、副会長の山下さんにお渡しします。申し訳ございません。山下さんには可愛いメダルを差し上げますので、よろしくお願いいたします。Udah lah. Nih, mau bersih. Sabi ya allora. This year, no tires. The ladies didn't do the tires. Their house is furnished.